動かんね。うん、もう2分ぐらい動かんね。長いんよこれ。なんか2人の間合いがあるんじゃない？ずっとお尻だけ映ってあ、ちょっとおびちが前のめりに。来るんじゃない？お尻かわち何がしたかったん？眠いんやろ多分。眠いのに何しょったん？あんちゃんたまったもんじゃないね。急にこれ始まるけんね。ちゃくちゃん。あんちゃんも楽しみよ、意外と。あの尻尾はどういう感情なんやろ